すごいな。危ない。危ないよ。道路荒れちゃってるよ。おお。どうも、七空さん、おはようございます。おはようございます。怖いです。落ちないでくださいね。恐ろしいですね。
ら JI-1 GQD 月城です。どっか見晴らしがいいとこ出たらコーヒータイムじゃないですけど休憩とかありですか？どうぞ。もちろんです。ただ見晴らしのいいところが見当たらないんですけど。了解です。では適当に決めないとまずいですね。まだ時間早いんでね、ゆっくり話せばいいじゃないですか。どうぞ。了解。楽しい。かっこいいかな。あ、ありがとうございます。ここいいバ哲さん、ここいい。ここ哲さん、ここ、これすごいですね。捕まっていった方がいいですよ。後ろからね、押す人いますから。あ、すごいわ。いや、でもなんかいるね。こちらの荒れ地コースとこちらのコース、鉄道さんとはどっち行きますかね？こっちです。そっちですか？鉄道さん、こっちでしょ。逃げ場もない？岩がある。バブ作る。うん。バックしたらいいよね、手伝い。やばいよ。調査どうでしたか？すごいですよ。調査結果報告お願いいたします。
行けるじゃないですかこれ。見てください。で、なんで行かないの？今言った通りって言われて。ちょっとね、地面が緩いです。じゃ行きましょうよ。あんまりおすすめはできないです。じゃ行きましょう、先頭で。とりあえず中坊さんで調査してもらって。いや今自分で調査で行ったじゃないですか。哲夫さん、じゃあ先頭でもう一回行きますよ。まあ、とりあえずね、ミーティングしましょう。見てて、バックする時もこういう風に、もうなんていうのかな、崖に前輪が入る可能性がある。中坊さん、どうでしたか調査は？行けそうですか？行けそう？行けると思いますけど、うん、行った？行けない。行けない。行かない。行かない。うん、やめた方がいい。2台が限界だね。2台が限界？というの？右側に落ちていっちゃう。あ、ずるずるすんだ。いや、もう乗っかると崩れてくる。へえ。で、それを超えると今度木が2本倒れてて、うん、その丸太を越えなきゃいけないんですけど、あ、切ることはできないですね。 あまりにもひどガーって崖が崩れて木が2本崩れ落ちて並んでるんです、うん、それなんで、まあ行けてそれを越えてあれですけど、まあ、3代目の人は多分半分車落ちるみたいな。そんなありがとうございます。どうもありがとうございます、はい、じゃあ昼食の時間にしたいと思います。瀬戸さん、今日食事は何しますか？今日はカレーと、うん、あとはこのおすすめのマルタイラーメン、うん、マルタイラーメン美味しいですか？美味しいです。これはね、本当おすすめできます。マックさんも今日はカップラーメン、カップラーメンとパンですね。いや、ほっとしたんですよ。何がですか？あそこ行かなくてよかった。いや、つゆぽんさんがね、やめた方がいいって言ったらなんかみんな信じちゃう。いや、でもあれやで、見に行った方がいいっすよ。見に行って自分の足で乗っけてみた方俺ね、下りの方が嫌なんですよ、どっちかっていうと。たぶん4、3でも、筑城さんだったらいいんじゃない？より。ちょっとブレちゃうな。さっきのあれは何だったんでしょう？いや、こっちは難しいですよ。ゆっくり上がってくださいよ。